ファー来た時ってどんなご感想をお持ちになりました？まあ、その作品はもちろん知ってたんですけど、僕は実はですね、漫画原作は読んでないんです。まあ、なんとなく話はしてたんですけど、すごい脚本読んだ時にすごく人間を描いている作品だなと思ったので、まあなんか僕結構やっぱ漫画に引っ張られることが多いんですけど、実写化をする時に今回ちょっとあえて読まずに脚本から感じ取ったものでやってみようかなと思ってやったんですけど、あとは話来た時、僕も高校3年間芸大を目指して音楽の方ではあるんですけど勉強してたので、なんかすごくご縁を感じましたし、気持ち的にこう分かる部分も多かったですね。そこに向かっていく厳しさがよくお分かりになってらっしゃるというところですね。はい、高橋さんはいかがですか、オファー来た時って。この作品もちろん知ってて、まあ、原作読ませていただいて、で見させていただいて、アニメも全部見た上で、ゆかちゃんという役を原作においてどんなインパクトを残している人間かも自分が伝わりましたし、この役を任せてくれるっていう信頼と期待を感じたんで、そこにもちろん一番最初に応えたいなと思いましたし、あとはこの鮎川龍司ゆかちゃんっていう人間をどうやって作ろうかなって、もうオファーいただいた瞬間から考えてましたね。ありがとうございます。板垣さんはオファー来た時どうでした？そうですね、まあ、嬉しかったです。まあ、これだけ、まあ、原作もそのストイックなストーリーで、これをやっぱり生身の人間が血を通わせて作品にしたらどういう風になるんだろうっていう期待感はすごくありましたし、やっぱりキャラクター自身も、まあ、その原作でも与田助はもちろんですけど、他のキャラクターにも、うん、感情移入というか共感できる部分というのもすごく多かったので、とにかくまあ絵画練習だったり、その撮影に入る準備期間からもそうですけど、やっぱりこの作品に関わるっていうことがとにかく楽しみで仕方なかったし、ずっと胸が高鳴ってましたね。うん、ありがとうございます。桜田さんは。私もこうお話をいただいた時に、原作の漫画とアニメ両方とも見させていただいたんですけれども、やっぱりこう森丸ちゃんが出てきた時の安心感みたいなのが自分でも感じていたので、なんかそれを映画でも取り入れていきたいなっていう思いと、あとやっぱり監督と2回目ということで、なんかこうまた一緒に作品を作れる喜びをかみしめていました。